おおすげえ。カンカン立てるわ。前危ないっすね。危ないな。すげえ。よっしゃ。おお、いっぱい飛んできてる。やばいやばい。うわ当たる。うわ、今なんか屋根から落ちてきましたよ。うわうわ。おおはいうわ、発泡スチロール。こっちにはこういう生活。ぎ倒されてる。やばいな。これ自転車飛んでる。ガスボンベ飛んでくるな。やばいっすね。どこまで飛んでんねやろ。
飛んできたらやばい。うわ飛んだら危ないな言ってたやつが飛びましたね。行った方がよ死んだら死んだらおっちゃんハートねおっちゃんおっちゃんこれでも普通に生身で外出てたらやばいっすね。チャレンジしたらほんま叩かれますよ。大きい通りの方がまだええんちゃうんですか。大きい鳥はやばいんじゃない細いところで木ボン倒れてたらもうそれで終わりです。揺れてる揺れてる。チャリチャリ言ってるジャリジャリめっちゃジャリジャリ言うてる。うわちょっと待ってうわやばいやばいカモン自転おーチャリチャリ自転車チャリチャリチャリがチャリチャリ。やばいやばいやばいおーこれ完全こっち無理っす。左行かんと。あーやばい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 。もうこれ信号で止まってんのも怖いっすね。そうや飛んでくるねこねれいやこれ今までにないなえないっすね。これあんなんに当たったら死ぬでそりゃ救急車来るわな